활동을 하다가 이제 얼굴도 이름도 알려져 있는 상태인데 오디션을 나온다는 게 사실은 엄청난 연기가 필요한 거잖아. まず全体の意味を見ていきましょう。桜는 일본에서 활동을 하다가桜は日本で活動をしている途中で 얼굴도 이름도 알려져 있는 상태인데 顔も名前も知られている状態なんだけど 오디션을 나온다는 게 사실은 오디션이 出るということが実際は 엄청난 용기가 필요한 거잖아. ものすごい勇気が必要なことじゃないですか？必要なことじゃないの？っていうふうに話しています。はい、ここで、まず、ちょっと切っていきたいと思うんですが、사쿠라는 일본에서 활동을 하다가 사쿠라는 일본에서 활동을 하다가 사쿠라는 일본에서 활동을 하다가 ここまでですね。桜は日本で活動している途中で하다가のこのタガに注目してください。このタガというのはある動作があるとしましょう。その動作の途中で別の動作に移るという意味を持っています。で、またはあるいは前の動作を中断して終わらせて別の動作をするという表現なんですね。要は何々しているうちに何している途中で何々をしたとかね。そういうふうな言い方になります。なので簡単にも動作の途中で他の動作に移るというふうに覚えておいてください。このタガ。はい、例えばですね、こう電車に乗ろうとしたんだけど、その途中でまた降りた。やめようみたいな。ね。乗ろうとしたんだけど、降りたみたいな。そういう時に、전철에 탔다가ね。전철에 탔다가 내렸어요。電車に乗ろうとしたけど、結局途中で降りました。전철에 탔다가 내렸어요。こうなるんですね。服を着ようとしてたけど途中で脱ぎました。옷을 입었다가 벗었어요。옷을 입었다가 벗었어요。こうなるわけなんですね。例えば宿題をしてて、その宿題してる途中で眠ってしまいました。숙제를 하다가 잠들어 버렸어요. 숙제를 하다가 잠들어 버렸어요. このように宿題してる動作がまずあったけど、それの途中で他の動作に移る、眠ってしまうという動作に移っている状態ですよね。このような時に使うのがタガです。ぜひ覚えておいてください。例えば、美味しくて食べてたんだけど、美味しくないから途中でやめましたっていう言い方にもできますよね。例えば、美味しくないから食べてて途中でやめました。맛없어서 먹다가 말았어요. 맛없어서 먹다가 말았어요. こういうふうにタガをぜひ使えるようにしてください。필요한 거잖아. 本日2つ目にちょっと注目してほしいポイントの、フレーズなんですけれども、엄청난 용기가 필요한 거잖아。ものすごい勇気が必要なことじゃないのというふうに言っているこの、部分なんですけれども、この필요한 거잖아の자나に注目してください。この자나は何々じゃない何々じゃないのという言い方になります。例えば、私の話が合ってるじゃん。私の話が合ってるじゃない。내 말이 맞잖아. 내 말이 맞잖아. 美味しく見えるじゃん。美味しく見えるじゃない。맛있어 보이잖아. 맛있어 보이잖아. 忙しいじゃない。바쁘잖아. 바쁘잖아. 楽じゃない。편하잖아. 편하잖아. 行けるじゃない。갈 수 있잖아. 갈 수 있잖아. このように後ろにつけて자나で何々じゃない何々じゃんというふうに使うことができます。 사쿠라는 일본에서 활동을 하다가 이제 얼굴도 이름도 알려져 있는 상태인데 오디션을 나온다는 게 사실은 엄청난 연기가 필요한 거잖아. 한국말도 할 줄 아는 게 많지는 않았을 거고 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 はい、サナさんが
さくらさんのことについてこういうふうに話しています。意味は、韓国語も、できるのが、多くはなかっただろうし、最初さくらさんが、韓国の、オーディションを受けてこう始める頃というのは本当に韓国語があんまり話せなかっただろうしというように話しています。でここでちょっと覚えていただきたいのが한국말도 할 줄 아는 게の할 줄 알다 리을 을 줄 알다が原型ですね。何々リ을 줄 알아요何々する方法や能力を習得していますという意味になります。何々することができる、簡単に言えばそういう意味なんですね。だから例えばその運転できます。운전할 줄 알아요。운전할 줄 알아요。料理できます。요리할 줄 알아요。요리할 줄 알아요。日本語話せます。일본어 할 줄 알아요。일본어 할 줄 알아요。自転車に乗れます。자전거 탈 줄 알아요。자전거 탈 줄 알아요。お箸使えます。젓가락 쓸 줄 알아요。젓가락 쓸 줄 알아요。のように、パッチもある、しっかり見ていただいてリルかうるをつけて줄 알아요にすると何々することができるという能力、方法を知っている習得しているよっていうそういう意味になります。なのでここでは韓国語を話せるのがそれほど多くなかったんじゃないのかなっていうようにサナさんがさくらさんのことを話しています。 언어 때문에 많이 힘들었던 건 진짜 있었던 것 같아요. 아예 몰랐어가지고. 그치. 언어 때문에 많이 힘들었던 건 진짜 있었던 것 같아요. 아예 몰랐어가지고. 그치. 언어 때문에 많이 힘들었던 건 진짜 있었던 것 같아요. 아예 몰랐어가지고. 그치. それについてさくらさんがこのように答えています。 언어 때문에 많이 힘들었던 건 진짜 아예 몰랐어가지고 언어 때문에 많이 힘들었던 건 진짜 아예 몰랐어가지고 언어 때문에 많이 힘들었던 건 진짜 아예 몰랐어가지고 っていうように話しています。意味は言語のせいで言語が理由で、すごく大変だったのはマジで本当にすごく大変だったよと。で、아예 몰랐어가지고の아예なんですがこれは全然の전혀よく皆さん聞きますよね。전혀っていう言葉全然という意味です。なので全然知らなかったのでっていうふうに話しています。言語のせいですごく大変だったのはマジでそうで全然知らなかったのでっていうふうに話しています。でここで언어 때문에のこの때문에にちょっと注目してほしいんですが언어言語名詞ですよね。プラス때문에にすると何々のせいで何々が理由でという意味になります。例えばですね夜勤が理由で夜勤のせいで疲れが出てしまいました。야근 때문에 몸살 났어요. 야근 때문에 몸살 났어요. 자,雨のせいで延期になってしまいました。비 때문에 연기됐어요. 비 때문에 연기됐어요. 私のせいで怒ってんの? 나 때문에 화났어? 나 때문에 화났어? 雪のせいで道が、滑りやすいです。눈 때문에 길이 미끄러워요. 눈 때문에 길이 미끄러워요. 試験の、せいで試験が理由で寝れなかったです。시험 때문에 잠을 못 잤어요. 시험 때문에 잠을 못 잤어요. このようにこの何々名詞プラス때문에にするとこういうそうですね何々が理由でちょっと否定的なネガティブな意味として使うことがかなり多いです。はい、皆さんも使えるようにしてみてください。 한국말도 할 줄 아는 게 많지는 않았을 거고 언어 때문에 많이 힘들었던 건 진짜 있었던 것 같아요. 아예 몰랐어가지고. 그치. 사쿠라 이상이 어떻게 돼? 사쿠라 이상이 어떻게 돼? 사쿠라 이상이 어떻게 돼? 사쿠라 이상형은 어떻게 돼? 사쿠라 이상형은 어떻게 돼? 사쿠라 이상형은 어떻게 돼? はい。意味は桜のタイプはどうなるのというふうに聞いています。このイサンヒョンなんですが漢字で書くと理想型 K のですね下に土の理想型イサンヒョンということで、理想のタイプのことを韓国では、
イサンヒョン、理想形、理想型というように話します。イサンヒョン、イサンヒョン。어떻게 돼はどうなるのっていう意味になります。 얘기한 적 있어? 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 はい。ここ、い얘기は、いやぎ、お話、いやぎの縮約形、い얘기、いやぎ、い얘기、い얘기と短く縮約されています。よく話すときは、い얘기と短く縮約して話すことが多いです。覚えておいてください。その次の얘기하다、話すの後ろについている니은 적있어。何々したことがある、経験を表す意味ですよね。よく出ますよね。例えば、食べたことがある、먹은 적 있어。먹은 적 있어。行ったことある、간 적 있어。간 적 있어。見たことある、본 적 있어。본 적 있어。飲んだことある、마신 적 있어。마신 적 있어。会ったことある、만난 적 있어。만난 적 있어。このように何々したことがあるという経験の意味になります。なのでここでは、話したことあるの？私たちその、タイプのこと話したことある？っていうふうに聞いています。 있는 것 같기도? 있는 것 같기도? 있는 것 같기도? 있는 것 같기도, 있는 것 같기도, 있는 것 같기도, 땡땡땡. 있는 것 같기도の後ろにこれ何が省略されてるかわかりそうですか？そうなんです。있는 것 같기도 하고, 있는 것 같기도 한데とか、있는 것 같기도 해とか、この辺が来るはずですよね。それが、省略されている状態です。もともとここに、ここの、セットとして考えたときに、있는 것 같기도 하다。後ろに、는 것 같기도 하다。ですね。것 같기도 하다。何々のような気がするという、何々あるようだけどもはっきりしないという、そういう意味の何々のような気がするという、文法、このフレーズが後ろに語尾がついています。なんでこれはこのまま、セットで覚えていただければと思います。例えば、会ったことあるような気がします。만난 적이 있는 것 같기도 해요。はっきりしない。만난 적이 있는 것 같기도 해요。例えば、見たことがあるような気がします。본 것 같기도 해요。본 것 같기도 해요。あったような気がします。만난 것 같기도 해요。만난 것 같기도 해요。行ってみたような気がします。가본 것 같기도 해요。가본 것 같기도 해요。このように作ることができます。 그나는 이 얘기 한 적이 있는 것 같은 둘이서 대충. 그나는 이 얘기 한 적이 있는 것 같은 둘이서 대충. 그나는 이 얘기 한 적이 있는 것 같은 둘이서 대충. 그래, 나 이 얘기 한 적이 있는 것 같아. 둘이서 대충. 그래, 나 이 얘기 한 적이 있는 것 같아. 둘이서 대충. 그래, 나 이 얘기 한 적이 있는 것 같아. 둘이서 대충. 意味は、そう、私、この話したことがあるような気がする。あるような気がする。二人で大体。ね、대충はこの大体という意味になります。 뭔지 아시죠? 사쿠라 이상이 어떻게 돼? 이상해요? 얘기한 적 있어? 있는 것 같기도? 그나는 이 얘기 한 적이 있는 것 같은 둘이서 대충. 그렇게 귀여운 과일이 아니고 배를 좋아해요. 그렇게 귀여운 과일이 아니고 배를 좋아해요. 그렇게 귀여운 과일이 아니고 배를 좋아해요. 그런 귀여운 과일 아니고 배를 좋아해요. 그런 귀여운 과일 아니고 배를 좋아해요. 그런 귀여운 과일 아니고 배를 좋아해요. と、さくらさんが話しました。はい、サナさんがね、さくらさんが好きな果物が何なのかと聞きました。そしたら、梨が好きなんですね、さくらさんね。私も梨大好きです。저도 배 너무너무 좋아해요。はい。で、ここで、フレーズなんですけど、果物の後ろのアニ語に注目してください。このアニ語ってもともと、助詞がついて、一つのセットになりますよね。今、さくらさんはそれを省略して話しています。も
ともとはか아니고またはい아니고前の名詞が받침があるかどうかでかかいかどちらをつけて아니고と話しました。そうすると何々じゃなくてという意味になるんですね。과일果物は받침があるのでい아니고がつきます。例えばですね、彼氏ではなくてお兄ちゃんです。남자친구가 아니고 오빠예요. 남자친구가 아니고 오빠예요. 今日じゃなくて明日です。오늘이 아니고 내일이에요. 오늘이 아니고 내일이에요. ビールじゃなくて焼酎です。맥주가 아니고 소주예요. 맥주가 아니고 소주예요. 例えば母の、女性の兄弟じゃなくてお父さんの女性の兄弟です。이모가 아니고 고모예요. 이모가 아니고 고모예요. 皆さん、이모と고모の違いも覚えていますか？이모は、お母さんの妹だったり、あとお姉ちゃんだったり、女性の兄弟をイモで、呼びますよね。呼び方ですよね。で、お父さんの方のお父さんの姉だったり、妹さんだったりするとコモと呼びますので、ここ注意してくださいね。はい。なので、ここでは何々じゃなくてというかいあにご、A ではなくて B だっていうね。A ではなくて B だ。A が間違いで B が正しいという、事実を伝える表現でした。근데 배 한국에 잘 안 먹지 않아요? 근데 배 한국에 잘 안 먹지 않아요? 근데 배 한국에 잘 안 먹지 않아요? 근데 배 한국에서 안 먹지 않나? 근데 배 한국에서 안 먹지 않나? 근데 배 한국에서 안 먹지 않나? はい、さくらさんが、梨がすごい好きと、話したことについてサナさんがところで梨韓国で食べないんじゃない？食べないんじゃないっていうふうに話しています。食べますよ。食べます。저도 어릴 때부터 배 많이 먹었어요. 네, 지금도 너무너무 좋아하고요. はい、私もね、小さい時から梨が好きで、ずっと食べましたし、今でも大好きで食べてますよ。はい、ということで、はい、この、먹지 않나、後ろのチアンナにちょっと注目してほしいんですけれども、はい、안 먹지 않나、食べないんじゃないっていうふうに、サナさんが言っているその語尾のチアンナ。このチアンナは何々なんじゃないっていうふうに、そういう言い方になります。例えば、好きなんじゃない？좋아하지 않나？좋아하지 않나？合ってるんじゃない？맞지 않나？맞지 않나？寒いんじゃない？춥지 않나？춥지 않나？いいんじゃない？좋지 않나？좋지 않나？というふうに原型にそのままチアンナをつけるだけなのでとてもシンプルで簡単に使えそうですよね。じゃあここで皆さんにちょっと問題を出したいと思います。今から言う日本語を時間をお与えしますので作ってみてください。韓国語にしてみてくださいね。誰もわからないんじゃない？誰もわからないんじゃない？では韓国語で作って。正解は아무도 모르지 않나? 아무도 모르지 않나? 아무도 모르지 않나? もう一つやってみましょうか。みんなそう思うんじゃない？みんなそう思うんじゃない？はい、正解は다들 그렇게 생각하지 않나? 다들 그렇게 생각하지 않나? 다들 그렇게 생각하지 않나? でこのようにこのチアンナを使えるようにして、いただければと思います。 뭘 좋아할까? 그렇게 귀여운 과일 아니고 배를 좋아해요. 맛이. 오. 근데 배 한국에 잘 안 먹지 않아요? 그걸 보고 내 발음이 정말 너무 안 좋았나 보다. 그래서 그걸 보고 내 발음이 정말 너무 안 좋았나 보다. 그래서 그걸 보고 내 발음이 정말 너무 안 좋았나 보다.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  歌詞の中でシャーシャーシャーというところがありますよね。そこをサナさんが歌っているんですが、発音のその歌詞の発音自体がシャイシャイシャイなんですけど、こうシャーシャーシャーって聞こえてる、ように発音してったみたいで、それをちょっと気にされているようなトークなんですね。はい、結局それ
でよかったというお話なんですけれども、はい、全然問題なくて可愛くて、サナさんらしくとても素敵だと思います。はい、でそこでサナさんは内心、私の発音が良くなかったのでもしかしたら会社に怒られる可能性もあるんだろうなみたいな、そういう風なトークがこの後続きます。でその안 좋았나 보다の나 보다という語尾にちょっと注目していただきたいです。この나 보다は何々みたいだ、何々ようだという意味を持っています。なのでここでは良くなかったみたい、良くなかったようだというように話しています。では例文を紹介いたします。そのお店が美味しかったみたい。그 가게가 맛있었나 보다. 그 가게가 맛있었나 보다. ここではタバコを吸ってはいけないみたい。여기서는 담배를 피면 안 되나 보다. 여기서는 담배를 피면 안 되나 보다. 泣いたの？私がちょっとやりすぎたみたい。울었어? 내가 좀 심했나 보다. 울었어? 내가 좀 심했나 보다. 友達の兄がハンサムみたい。かっこいいみたい。 친구 오빠가 잘생겼나 보다. 친구 오빠가 잘생겼나 보다. 友達に彼氏ができたみたい。 친구한테 남자친구가 생겼나 보다. 친구한테 남자친구가 생겼나 보다. 携帯をなくしたみたい。 휴대폰을 잃어버렸나 보다. 휴대폰을 잃어버렸나 보다. みんなどこか 出かけたみたい。 다들 어디 나갔나 보다. 다들 어디 나갔나 보다. 行き違いになったみたい。 길이 엇갈렸나 보다. 길이 엇갈렸나 보다. 회사에서 아, 혼날 수도 지레짐작으로. 있겠다. 회사에서 혼날 수도 지레짐작으로. 있겠다. 회사에서 혼날 수도 지레짐작으로. 있겠다. 회사에서 혼날 수도 있겠다. 회사에서 혼날 수도 있겠다. 회사에서 혼날 수도 있겠다. 意味は会社で怒られる可能性もある。怒られるかもしれないと話しています。この혼나다、怒られるという혼나다の後ろにリル、수도 있겠다がついています。このリル、またパチムがあれば、을、수도 있겠다をつけることによって、何々する可能性もある、何々かもしれないっていうそういう意味を持っています。では例文を紹介いたします。忙しくて参加できない可能性もある。바빠서 참석 못할 수도 있겠다. 바빠서 참석 못할 수도 있겠다. 台風が来るので遅れる可能性もある。태풍이 와서 지연될 수도 있겠다. 태풍이 와서 지연될 수도 있겠다. 領収書がないので返金できない可能性もある。영수증이 없어서 환불 안 될 수도 있겠다. 영수증이 없어서 환불 안 될 수도 있겠다. 遅れるのを見ると何かあったかもしれない。늦는 걸 보니까 무슨 일이 생겼을 수도 있겠다. 늦는 걸 보니까 무슨 일이 생겼을 수도 있겠다. そういう可能性もある。그럴 수도 있겠다. 그럴 수도 있겠다. 이응이나 리을 같은 게 그렇잖아요. 들어갔을 예. 때 이응은 이제 코 뒤쪽이나 목 뒤쪽을 이렇게 멍을 크게 열면 이렇게 하면 이응발을 나오더라고요. 이응이나 리을 같은 게 그렇잖아요. 들어갔을 예. 때 이응은 이제 코 뒤쪽이나 목 뒤쪽을 이렇게 멍을 크게 열면 이렇게 하면 이응발을 나오더라고요. まず全体的に、サナさんがどういう、トークをしているのかざっと、翻訳をしたいと思います。이응이나 리을 같은 게 들어갔을 때 이응야 리을のような、パチムがそのようなものが入った時に코 뒤쪽이나 목 뒤쪽을、鼻の後ろが、首の後ろの方엉 하고 크게 열면 엉 또いうふうに 大きく、開くと大きく開けると사랑 이렇게 하면 사랑 このようにすると이응 발음이 나오더라고요. 이응
イオンのこの発音が出てきたんですよと話しています。なのでサナさんはこのイオンの発音とリュウの発音の研究をすごくされていらっしゃったんですね。素晴らしいですよね。さすが。確かにサナさんの発音本当に普通に聞くと韓国の方本当ネイティブだと思います。はい、すごい綺麗ですよね。すごく研究されたし勉強も頑張ったなっていうのが分かります。はい、そんな中でもやっぱイオンとリュウの発音にはちょっと苦労されてたというお話ですよね。はい、例えば皆さんはイオンとリュウの発音いかがですか？例えば部屋のパンとかボールのコーンコーン、隣人の당근 당근、英語영어 영어 영어机の책상 책상、銀行の은행 은행のようにこのイオンの発音がこうパッチムがある時に得意ですか？ぜひ今サナさんがおっしゃったのはすごく素晴らしいノウハウコツだと思いますので、この鼻の後ろの方、この喉の後ろの方をというように大きく開けるということをちょっと注意しながら心がけながらこのイオンの発音をしてみてはいかがでしょうか。はい。ということで、このフレーズの中でちょっと覚えていただきたいのがありまして、이응 발음이 나오더라고요. 나오더라고요. と話してますよね。はい。この더라고요。よく出ませんか？すごい使われています。この더라고요は、何々だったんですよという過去にもすでにあったことに関して回想、思い出して話すそういう表現の語尾でございます。なので今回も、イオンの発音に関していろいろ考えて研究したらこういうふうにしたら、出てきたんですよというふうに過去に自分があった経験を話していますよね。そういう時に使うのが더라고요で、もともと더라고요なんですけど、よく女性が더라고요と発音します。可愛いんです。はいなので皆さんもぜひやってみてください。ではこの더라고요を使った例文を紹介いたします。そのお店が思ったより美味しかったんですよ。그 집이 생각보다 맛있더라고요. 그 집이 생각보다 맛있더라고요. その子は辛いものを食べれなかったんですよ。그 애는 매운 걸 못 먹더라고요. 그 애는 매운 걸 못 먹더라고요. 昨日天気がとっても寒かったんですよ。어제 날씨가 너무 춥더라고요. 어제 날씨가 너무 춥더라고요. 荷物を一緒に持ってくださって本当にありがたかったんですよ。짐을 같이 들어주셔서 너무 고맙더라고요. 짐을 같이 들어주셔서 너무 고맙더라고요. 私を覚えていらっしゃったんですよ。저를 기억하시더라고요. 저를 기억하시더라고요. 작사를 하게 되면 일본어로 해요, 한국어로 해요? 한국어로 하는데 평소에도 뭔가 일본에 가서도 얘기할 때 한국어로 먼저 생각을 하고 그렇게 일본어 표현이 바꿔서 할 때도 어. 있을 만큼 좀 한국어가 많이 편해진 것 같아요. 한국어 정말 잘하는 まず MC の方からこういうふうに質問されています。작사를 하게 되면 일본어로 해요? 한국어로 해요? と言われました。意味は作詞をするとなると日本語でしますか韓国語でしますかと MC の方から質問されています。はい、じゃあそれについてサナさんがどのように答えているのか一つずつ見ていきましょう。한국어로 하는데韓国語でやるんですが평소에도 일본에 가서도日頃日本に行っても얘기할 때 한국어로 먼저 생각을 하고 話すときに韓国語でまず考えて 일본어로 바꿔서 할 때도 있을 만큼 日本語に変えて話すことがあるほど 한국어가 많이 편해진 것 같아요. 韓国語がとても楽になったと思います。楽になったみたいです。と話しています。なので、サナさんは本当に、韓国語はすごく今もう本当に、身についてきていらっしゃるので、日本に日頃行った時とかも話す時に韓国語で先に
考えてそれを日本語に変えて話すほど韓国語の方がすごく楽になったと今そういうふうに話しています。はい。なのでもう一度話しますと한국어로 하는데 평소에도 일본에 가서도 얘기할 때 한국어로 먼저 생각을 하고 일본어로 바꿔서 할 때도 있을 만큼 한국어가 많이 편해진 것 같아요. と話しました。ではこの長い文章だったんですがその中でちょっと注意して見ていただきたいところが할 때도 있을 만큼という部分です。この있을 만큼の을 만큼 리을 받침어가なければ리을 만큼あれば을 만큼をつけて、何々するほど何々するくらいここでは、韓国語を日本語に変えて話すほどね話すことがあるほどと言っていますよね。はい。なので何々するほど何々するぐらいという意味を持っています。今ここは있다という存在詞있다 없다の存在詞に을 만큼がついている状態です。はい。動詞の時も리을 을 만큼をつければ大丈夫です。存在詞や動詞の後ろに리을 을 만큼をつけて何々するほど何々するくらいという意味になります。ではそれを使った例文を紹介いたします。全然聞き取れないほど言葉が早かったです。전혀 알아들을 수 없을 만큼 말이 빨랐어요. 전혀 알아들을 수 없을 만큼 말이 빨랐어요. 立ち上がれないほど筋肉痛がひどいです。일어설 수 없을 만큼 근육통이 심해요. 일어설 수 없을 만큼 근육통이 심해요. みんなが入れるほど大きい部屋ではないです。 모두 다 들어갈 수 있을 만큼 큰 방이 아니에요. 모두 다 들어갈 수 있을 만큼 큰 방이 아니에요. その歌は知らない人がいないほど有名です. 그 노래는 모르는 사람이 없을 만큼 유명해요. 그 노래는 모르는 사람이 없을 만큼 유명해요. 鼻血が出るほど一生懸命勉強します. 코피가 나올 만큼 열심히 공부해요. 코피가 나올 만큼 열심히 공부해요. 편해진 것 같아. 너무 편해진 것 같아. 너무 편해진 것 같아. もう一つですが、편해진 것 같아요. 楽になったみたいです。楽になったようですの편해진 것 같아요にちょっと注意してください。これ편하다、ね、편하다。もともと편하다があります。これ楽だ。で、편해요のよ体にして、よを取って진 것 같아요をつけましょう。そうすると、何々くなったみたいです。何々になったみたいです。この場合は楽になったみたいです。というふうになりますね。はい。なので、用体に必ずすること。そこに、진 것 같아요をつければ、何々くなったみたいです。何々になったみたいです。になります。では、例文を紹介いたします。発音が良くなったみたいです。발음이 좋아진 것 같아요. 발음이 좋아진 것 같아요. もっと綺麗になったと思います。もっと綺麗になったみたいです。더욱 예뻐진 것 같아요. 더욱 예뻐진 것 같아요. 내단가 高くなったみたいです. 가격이 비싸진 것 같아요. 가격이 비싸진 것 같아요. テレビに出てから有名になったみたいです. 텔레비전에 나오고 나서 유명해진 것 같아요. 텔레비전에 나오고 나서 유명해진 것 같아요. 시행 문제가 難しくなったみたいです. 시험 문제가 어려워진 것 같아요. 시험 문제가 어려워진 것 같아요. 원더걸스의 데뷔를 안 했어요. 원더걸스의 데뷔를 안 했어요. 원더걸스의 데뷔를 안 했어요. 그런데 왜 원더걸스의 데뷔를 안 했어요? 그런데 왜 원더걸스의 데뷔를 안 했어요? はい、意味はところでなんでワンダーガールズというグループご存知ですか？はい、そのワンダーガールズにとして、デビューはなぜしなかったんですかというふうに MC の方から千代さんが聞かれています。그런데 왜 원더걸스의 데뷔를 안 했어요? 데뷔韓国語はデビューと発音します。
ここでちょっとポイントはクロンデのところでのクロンデなんですが、こう話を切り替える時に使う言い方ですよね。はい、ぜひ、使っていただきたいと思いますので、例文を紹介いたします。ところでここはどこですか? 그런데 여기가 어디예요? 그런데 여기가 어디예요? ところでいつから韓国語の勉強されましたか? 그런데 언제부터 한국어 공부하셨어요? 그런데 언제부터 한국어 공부하셨어요? ところでどれぐらい韓国で住みましたか? 한국에住みましたか? 그런데 얼마나 한국에 살았어요? 그런데 얼마나 한국에 살았어요? ところで、なんで韓国語の勉強を始めたんですか? 그런데 왜 한국어 공부를 시작했어요? 그런데 왜 한국어 공부를 시작했어요? ところで、この間、頼んだことはどうなりましたか? 그런데 얼마 전에 부탁한 건 어떻게 됐어요? 그런데 얼마 전에 부탁한 건 어떻게 됐어요? 저 저때 9살이었어요. 저 저때 9살이었어요. 저 저때 9살이었어요. MC の方がところでなぜワンダーガールズとしてデビューをしなかったんですかと聞かれた時、ジオさんが저 그때 9살이었어요. 저 그때 9살이었어요. と答えています。意味は私その時9歳でしたと答えています。はい、まだ、年齢がとても、若かったのでデビューができなかったということなんですね。9歳だったということなんです。はい、皆さん何歳の時の数え方はこういう数字をつけるのを気をつけていただきたいと思います。1살、2살、3살、4살、5살、6살、7살、8살、9살、10살。ぜひ覚えておいてください。ではここで何々でしたのここは9살이었어요になっていますよね。はい、何々でした名詞プラス何々でしたは였어요と이었어요 받침があるかどうかでどちらかをつけていきます。ではこの何々でしたの練習もしてみましょう。試験の点数が80点でした。시험 점수가 80점이었어요. 시험 점수가 80점이었어요. 아니가 의사상でした. 오빠가 의사였어요. 오빠가 의사였어요. 昨日が私の誕生日でした. 어제가 제 생일이었어요. 어제가 제 생일이었어요. それは嘘でした. 그건 거짓말이었어요. 그건 거짓말이었어요. その人は東京出身でした. 그 사람은 도쿄 출신이었어요. 그 사람은 도쿄 출신이었어요. 얼마나 귀여웠을까? 얼마나 귀여웠을까? 얼마나 귀여웠을까? 私はその時9歳でしたと答えたジオさんについて MC の方が얼마나 귀여웠을까? 얼마나 귀여웠을까? と話しています。はい、意味はどれだけ可愛かったんだろうという意味になります。はい、9歳のジオさんのことを想像して MC の方がどれだけ可愛かったんだろうと話しています。ここの表現もぜひ覚えていただきたいんですが、얼마나何々을까? 얼마나プラス形容詞を過去形にしてそこに을까をつけることによって、どれだけ何々しただろう、どれだけ何々しただろうという表現になります。一緒にセットでぜひ覚えてください。では例文を紹介いたします。どれだけ良かっただろう、얼마나 좋았을까? 얼마나 좋았을까? どれだけ綺麗だっただろう、얼마나 예뻤을까? 얼마나 예뻤을까? どれだけ嫌だっただろう、얼마나 싫었을까? 얼마나 싫었을까? どれだけ辛かっただろう、얼마나 힘들었을까? 얼마나 힘들었을까? どれだけ悲しかったんだろう、얼마나 슬펐을까? 얼마나 슬펐을까? どれだけ幸せだったんだろう、얼마나 행복했을까? 얼마나 행복했을까? 아니 제가 평소에 스킨십이 좀 많은 편이에요. 아니 제가 평소에 스킨십이 좀 많은 편이에요. 아니 제가 평소에 스킨십이 좀 많은 편이에요. 내가 평소에 스킨십이 좀 많은 편이에요. 내가 평소에 스킨십이 좀 많은 편이에요. はい、サナさんが今このように話しました。意味は私が日頃スキンシップがちょっと多い方ですと話しました。ここですごく大事な日常会話でよく使われるポイントを話したいと思います。後ろの편이에요に注目してください。何々する方です。
何々する傾向があるという意味ですよね。これをよく使われるので、ぜひ覚えていただきたいです。例えば例文を紹介いたしますと、そうですね、まずは動詞の場合は는 편이에요をつけます。今この많은 편이에요っていうサナさんが、おっしゃったそのフレーズ自体は많다は多いという形容詞だから은 편이에요がついてるんですが、動詞の時は는 편이에요。形容詞の場合は니은か은かどちらかをつけて편이에요をつけます。なのでパッチムがあるかどうか形容詞の時に気をつけてください。それで、何々する方ですという自分の何々する傾向があるよという言い方になります。で、例えば、私は辛いものをよく食べる方ですって言うんだったら매운 걸 잘 먹는 편이에요。매운 걸 잘 먹는 편이에요。この食堂はお客さんが多い方です。이 식당은 손님이 많은 편이에요。이 식당은 손님이 많은 편이에요。日頃、あんまり話さない、たくさん話さない方です。평소에 말을 많이 안 하는 편이에요。평소에 말을 많이 안 하는 편이에요。野菜をたくさん食べる方です。야채를 많이 먹는 편이에요。야채를 많이 먹는 편이에요。お酒をよく飲む方です。술을 잘 마시는 편이에요. 술을 잘 마시는 편이에요. ここは冬に雪がたくさん降る方です。 여기는 겨울에 눈이 많이 오는 편이에요. 여기는 겨울에 눈이 많이 오는 편이에요. 새가 高い, 신조가 高い方です. 키가 큰 편이에요. 키가 큰 편이에요. 아사 早く起きる方です. 아침에 일찍 일어나는 편이에요. 아침에 일찍 일어나는 편이에요. 가만스러운方です. 참을성이 있는 편이에요. 참을성이 있는 편이에요. よく笑う方です. 잘 웃는 편이에요. 잘 웃는 편이에요. 疲れやすい方です. 피곤을 잘 느끼는 편이에요. 피곤을 잘 느끼는 편이에요. 遠いと 택시に乗る方です. 멀면 택시를 타는 편이에요. 멀면 택시를 타는 편이에요. 毎日遅い時間に遅く寝る方です. 매일 늦게 자는 편이에요. 매일 늦게 자는 편이에요. 何でもすぐ飽きる方です. すぐ飽きちゃう方です. 뭐든지 실증을 잘 내는 편이에요. 뭐든지 실증을 잘 내는 편이에요.映画は 家で見る方です. 영화는 집에서 보는 편이에요. 영화는 집에서 보는 편이에요. 그래서 멤버들한테 뭐 기대고 안기고 그런 것도 되게 좋아하고 하는데 언젠가부터 얘가 그런 걸 너무 싫어하는 거예요. 이제는 続きのトークの翻訳をしていきたいと思います. 그래서 멤버들한테 기대고 안기고 ですね、ここまで. それでメンバーたちにこう寄りかかったり、기대고は기대다が原型で、기대다、기대고、기대다は寄りかかるという、こうやって寄りかかる感じですね。そういうのを기대다となします。なんで、それでメンバーたちに寄りかかったり、抱っこしたり、안기다、抱っこしたり。 그런 것도 되게 좋아하고 하는데, 그런 것도 되게 좋아하고 하는데, そういうのもすごく好きだったりしますが、 次, 언젠가부터 얘가 모모さんのことですよね. 모모さんのことを 언젠가부터 얘가 그런 걸 너무 싫어하는 거예요. 언젠가부터 얘가 그런 걸 너무 싫어하는 거예요. 意味は、いつからか 얘가 모모さんが いつからか 모모가 この子がそういうのをとっても嫌うんですよと話しています。何々는 거예요という語尾。 これは前回のレッスンで詳しく例文を挙げながら説明しておりますので、前回のレッスンをぜひ見ていただければと思います。何々するんですよみたいなちょっと違和感、困った時、ちょっとイレギュラーなことがある時とかですね。そういう時に使う何々なんですよ。買ってきたのにせっかく食べてくれないんですよ。私は抱っこしたいのにしてくれないんですよ。みたいなそういう言い方の何々なんですよという言い方の는 거예요。ぜひ前回のレッスンをしっかりと見ていただければと思います。 저희는 되게 일본어로 얘기한다고 생각을 하는데 단어 같은 걸 계속 다 한국어로 다 얘기를 하는 거예요. 저희는 되게 일본어로 얘기한다고 생각을 하는데 私たちはすごく日本語で話していると考えているんですが 단어 같은 거는 계속
다 단어のようなのはずっと全部韓国語を얘기를 하는 거예요. 韓国語で話をしているんですよ。っていうように話しています。この後ろの는거예요にちょっと注目してほしいんですが、何々しているんですよ。何々することですよ。っていうニュアンスになります。で、このニュアンスとして、ちょっとイレギュラーなこととか、困ってる時とか、ちょっとびっくりしていること、戸惑った時のことにも使えるニュアンスの、ことがありまして、例えば、わざわざ買ってきたんだけど、食べてくれないんですよ。みたいな、こういう言い方、何々なんですよって言い方ありますよね。일부러 사왔는데 안 먹는 거예요. ちょっと困っている感じわかりますか？そういうニュアンスとして何々なんですよっていう言い方のニュアンスがあります。例えば、初めて会ったのに友達になろうって言うんですよ。は？みたいな。처음 만났는데 친구 하자는 거예요. びっくりみたいな。처음 만났는데初めて会ったのに처음 만났는데 친구 하자는 거예요. みたいな。または、私のことを覚えてないって言うんですよ、みたいな。저를 기억 못한다는 거예요. 저를 기억 못한다는 거예요. こういうの困ってる感じ、びっくりしてる感じですね。急に怒るんですよみたいな。갑자기 화를 내는 거예요. 갑자기 화를 내는 거예요. ちょっと困ってるイレギュラー、びっくりしてる、そういう時の何々なんですよっていう言い方のニュアンスがありますので、これをぜひ使えるようにしてみてください。今日の의상根本したっけみたいな。 뭐지? 건보시다께? 아, 의상 건강. 의상. 아, 그래. 그거 금방 알아듣겠네. 만약에 그 음은 컴펀 됐었네. 어. 아래때 컴펀 됐다구나. 아, 재밌지. 밥 먹고 와서 너무 배부르다 그러면 오나카 터져리서. 터지겠어, 이런 거. で実際皆さんとか、あとサナさんなどがじゃあどのように日本語と韓国語が混ざっている言い方をするのか、例えを3つ挙げてくださってますよね。1つ目が、今日の의상コンフォームしたっけっていうように言うらしいんですよね。今日のは日本語じゃないですか。で、의상は衣装という韓国語、コンフォームは英語のコンファーム、確認という意味から来てますよね。したっけは日本語ですよね。もうめちゃくちゃ混ざってる、こういう言い方をするっていうふうに今話しています。なので、今日の衣装確認したっけっていうふうに言うのを、今日の의상コンフォームしたっけみたいな、韓国語と日本語が混ざっている、そういう言い方をよくするっていう話しています。で、また2つ目に言ってるのが、음원コンフォームですみたいな、音源が確認された、コンフォームです確認されたのって言われた時に、あれって根本出たくないみたいなことを言うって言いますよね。あれって確認されてないっていう言い方ですよね。そこに後ろに根本出た、確認されたの後ろにくないっていう日本語をつけるっていう、ちょっと面白いですよね。はい。あともう一つが、밥 먹고 와서 배가 부를 때도ご飯を食べてきてお腹がいっぱいになってる時も、お腹터지겠어って言ったって言いましたよね。そう、お腹は日本語で터지겠어は、배가 터지겠다、お腹がいっぱいで破裂しそうっていう意味なんですね。なので、배가 터지겠다で一つでよく使われています。お腹がすっごくいっぱいでたくさん食べ過ぎた時に、배가 터지겠다、배가 터지겠어っていうふうによく話します。배가 터지겠다、お腹が破裂しそう、お腹が腫れてしまいそうっていう、そういう言い方になります。で、実際私もそういうやっぱ日本が長いので、日本語と韓国語が時々混ざる時があるんですよ。例えば、오늘しんどいみたいな、今日しんどい、오늘しんどいみたいな。あとはマジで재밌다みたいな。本当に面白いよ、マジで재밌다とか言ったりとかね。そうやって混ざって、どうしても韓国語と日本語両方が強くなってくると混ざったりすることがあると思うなって自分もすごくやっぱ共感したお話なので、今回皆さんに、紹介いたしました。ここで一つだけ注目していただきたいのが、お腹터지겠어のこの言葉なんですね。배가 터지겠다、배가 터지겠어は、お腹がいっぱいすぎて本当にもう破裂しそうっていう意味として使われていますが、この터지겠어のもともと原型터지다は避ける、もう割れる、破裂する、爆発するっていう意味もありますが、ちょっとネイティブがよく使うのが、面白すぎて受けて吹き出しそうになる時に빵 터지다っていう言葉を使います。例えばこういう感じで、그 이야기 너무 웃겨서 빵 터졌어っ
みたいな感じで、その話が面白すぎて、もう受けて吹き出しちゃったみたいな、そういう時に빵 터지다も使います。あとは、いきなり問題が起きる、トラブルが起きることも、일이 터지다と使います。なので、갑자기 일이 터졌어요. 빨리 가야 될 것 같아요. みたいな。ちょっといきなりちょっと問題が起きました。ちょっと早めに帰らなきゃいけなさそうです。みたいな。そういう時に、갑자기 일이 터졌어요. 일이 터지다としても、この터지다が使われたりします。あとは普通に、破裂しそうとかですね。そういう意味としてももちろん使われていますので、最近忙しすぎてもう本当頭が破裂しそう、頭が爆発しそうみたいな、요즘 너무 바빠서 머리가 터지겠어とか、さっきの本当に食べ過ぎてお腹がもう破裂しそう、너무 많이 먹어서 배가 터질 것 같아요. 너무 많이 먹어서 배가 터질 것 같아요. あとはこう風船を、あまりにも強くこう膨らませると破裂するよって、풍선을 너무 세게 불면 터져요みたいな、普通にこう破裂する、避けるっていう、こういう意味もあります。なのでそれぞれの意味をですね、一つずつセットで覚えていただければと思います。 동생들한테는 스킨십을 진짜 많이 해요. 본인 많이 해요? 네, 근데 약간 친구 이 동갑 아니면 언니한테는 잘 그럼 못해요? 못하겠어요. 그냥 그리고 못 받아들이는 것 같아요. 못 받아들여요? 동생들한테는 스킨십을 진짜 많이 해요. 동생들한테는 스킨십을 진짜 많이 해요. まずここまで見てみましょう。 동생들한테는 스킨십을 진짜 많이 해요. 妹たち、自分よりも年下のメンバーたちですね。妹たち。にはスキンシップを、マジでたくさんしますと話しています。その次、근데 약간 친구, 동갑 아니면 언니한테는 잘 못하겠어요. 근데 약간 친구, 동갑 아니면 언니한테는 잘 못하겠어요. はい、ここは意味は、ところで若干友達ため、またはお姉さんたち、自分よりも年上のメンバーたち、お姉さんには、うまくできませんと話しています。そういうスキンシップとかがためだったり、また自分よりも年上の、メンバーにはうまくできませんというようにももさんが話しています。ここで못하겠어요のこの겠어요、これは話し手の意思を表明する言い方です。何々ができません、私が買います、いや私が行きますみたいな意思と考えてください。で、この겠어요のじゃあ例文をちょっと紹介いたしますと、例えば辛すぎて食べれません、너무 매워서 못 먹겠어요. 너무 매워서 못 먹겠어요. 今日からマジで一生懸命勉強します。 오늘부터 진짜 열심히 공부하겠어요. 오늘부터 진짜 열심히 공부하겠어요. これ以上泣きません。 더 이상 울지 않겠어요. 더 이상 울지 않겠어요. 明日から早く起きます。 내일부터 일찍 일어나겠어요. 내일부터 일찍 일어나겠어요. その約束は必ず守ります。 그 약속은 꼭 지키겠어요. 그 약속은 꼭 지키겠어요. 私が代わりに行きます。 제가 대신 가겠어요. 제가 대신 가겠어요. 絶対に諦めません。 절대로 포기하지 않겠어요. 절대로 포기하지 않겠어요. 直接確認しに行きます。 직접 확인하러 가겠어요. 직접 확인하러 가겠어요. お手伝いします。 도와드리겠어요. 도와드리겠어요. 二度とミスしません。 다시는 실수하지 않겠어요. 다시는 실수하지 않겠어요. 今たくさんの例文をご紹介いたしましたが、このようにこの겠어요は話し手の意思を表明しています。こうします、ああしますという自分のこの意思を表すときにこの겠어요をぜひ使ってみてください。では次の文章に行きましょう。 그리고 못 받아들이는 것 같아요. 그리고 못 받아들이는 것 같아요. そして受け入れられないみたいですと話しました。はい、ももさんが、友達やため、自分と年が同じだったり、そして自分よりも年上のメンバーのお姉さんたちとのそのスキンシップに関しては自分自身が受け入れられない
みたいですと話しています。この何々みたいですの는 것 같아요が語尾についていますが、この는 것 같아요の何々みたいですは相手や誰かのこの気持ちが何々みたいですよとかの時ももちろん使えるけど、自分自身の、気持ちにももちろん使えますよね。はい、なのでももさん自身がそういう、동갑、친구、언니とのスキンシップはちょっと受け入れられない、自分自身がそういうのがちょっと受け入れられないみたいですっていうように自分の意思を、自分のこの気持ちを話しています。ではこの는 것 같아요せっかく出ましたので紹介させていただきます。この는 것 같아요は、まずは、動詞の現在だったら는 것 같아요今みたいに使えばいいです。ももさんみたいに는 것 같아요使えばいいし、もし過去形だったら過去のこと何々だったみたいですに何々したみたいですにしたかったら何々ね리은 는 것 같아요をつけましょう。形容詞の場合は何々みたいですは形容詞プラス리은または는 것 같아요をつけてください。存在詞のいった없다に関しては動詞と同じで는 것 같아요をつけます。例えば美味しいみたいです。맛있는 것 같아요。かっこいいみたいです。멋있는 것 같아요のように는 것 같아요をつけます。では例文を紹介いたしますと、外に雨が降ってるみたいです。밖에 비가 오는 것 같아요。現在なので는 것 같아요がついてますよね。밖에 비가 오는 것 같아요。もう夏が来たみたいです。벌써 여름이 온 것 같아요。벌써 여름이 온 것 같아요。来たみたいだから過去なので니은 것 같아요がついてますよね。何か悩みがあるみたいです。뭔가 고민이 있는 것 같아요。뭔가 고민이 있는 것 같아요。はい、存在詞있다 없다なので는 것 같아요がついてますね。その映画は面白いみたいです。그 영화는 재미있는 것 같아요。그 영화는 재미있는 것 같아요。面白いみたいです。있다 없다存在詞는 것 같아요ついてますね。この服は私にちょっと大きいみたいです。이 옷은 나한테 좀 큰 것 같아요。이 옷은 나한테 좀 큰 것 같아요。ね、形容詞크다の形容詞だから리은 것 같아요がついています。今行った方がいいみたいです。今行った方がいいみたいです。지금 가는 게 좋은 것 같아요。지금 가는 게 좋은 것 같아요。形容詞の좋다、받침があるから은 것 같아요がついています。ちょっと辛いみたいです。좀 매운 것 같아요。좀 매운 것 같아요。맵다は비읍不規則です。ビ읍不規則なので은 것 같아요がつきます。ここはまた、時間を別に作ってビ읍不規則の説明をしたいと思います。今日は気分がいいみたいです。오늘은 기분이 좋은 것 같아요。오늘은 기분이 좋은 것 같아요。좋다は形容詞だから은 것 같아요がついています。形容詞動詞、また動詞の過去形であったり、있다 없다だったり、何が来てもしっかりと自由自在につけられるように練習してください。 옛날에는 얘가 먼저 팔짱 끼고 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 ここまでですね。 옛날에는 얘가 먼저 팔짱 끼고 옛날에는 얘가 먼저 팔짱 끼고 意味は昔はこの子が先に腕を組んでと話していますね。はい。ここは、ももさんの方が昔は先にサナさんにこう腕を組んできたりしてたという意味ですね。この家はこの子の縮約、いえの縮約、家だってますよね。この家はももさんのことを話しています。次に行きましょう。 그럼 팔짱 끼는 거나 뒤에서 안기는 건 얘는 받아주는데 그럼 팔짱 끼는 거나 뒤에서 안기는 건 얘는 받아주는데 그럼 팔짱 끼는 거나 뒤에서 안기는 건 얘는 받아주는데 팔짱 끼거나 뒤에서 안기는 거는 받아주는데 팔짱 끼거나 뒤에서 안기는 거는 받아주는데 意味は腕を組んだり後ろからこう抱っこしてくる後ろから抱っこすることは 受け止めてくれる、受け入れてくれるんですが、と話しています。はい。腕を組むこと、팔짱 끼다、팔짱 끼다と話します。ここで、先ほどもこの팔짱 끼다というフレーズが出ているので、ちょっと끼다という部分をちょっと掘り下げていきましょう。この끼다は、前に何が来るかによって、またいろいろ意味が変わる、そういう動詞でございます。例えば、팔짱을 끼다だったら、今みたいに腕を組むという意味なんですけれども、例えば、指輪の반지が来ると、반지를 끼다、指輪をはめるという意味になるんですよね。または、ズボンとか洋服がサイズがちょっときつくて、きつい。っていう風な言い方をするときに바지가 꽉 끼다 옷이 꽉
きだっていうふうに、パジがきだ、押しきだ、ズボンとか洋服がサイズがきついという意味としても使われています。そして例えば足がドアとか何かにこう挟まってしまった時、そういう時に、足を挟むパリキダ、このようにこのキダの前に来る単語によっていろんな様々な意味として使われますので、そこを覚えておいてください。 먼저 그런 걸 하지도 않고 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 で最近は、先にそういうのを、してこないししないしと話しています。 만약에 뭐 다리에 이렇게 누우려고 했다 그러면 만약에 뭐 다리에 이렇게 누우려고 했다 그러면 만약에 뭐 다리에 이렇게 누우려고 했다 그러면 만약에 다리에 이렇게 누우려고 했다 그러면 만약에 다리에 이렇게 누우려고 했다 그러면 ここまで見ましょうか。もしも、サナさんがももさんの足をですね、こう足枕みたいにしてこのように横になろうと、したとしたらと言いますね。はい、このヌーリョゴの原型はヌッタですよね。ヌッタ、横になるという意味ですね。このヌッタはピュー不規則、ちょっとピュー不規則で調べてみてくださいね。そう、ピュー不規則の場合は後ろうとかあとかインから始まる規則が後ろからついてくるとこのピュー取れますよね。なので、ヌッタが例えば横になります。よ体にしたらぬわよ、ピュー取ってわよがついたり、横になってぬわそみたいにですね、ピュー取れてそがつく。またはぬうりょご、今みたいなこのフレーズに出ているぬうりょごもピュー取れてりょごがね、うりょごがついてますよね。ぬうりょごになってますよね。こういうピュー不規則はその、内容によって後ろが変わってピュー取れたりするので、そこを勉強ぜひしといてください。ピュー不規則必ず勉強しておきましょう。 하지마 저리가 싫어 하지마 저리가 싫어 하지마 저리가 싫어 はじまちょりがしろって言われるんだそうですね。はじまちょりがしろ、どういう意味かというと、はじまやめて、ちょりがあっち行け、しろやだすごい拒否されてますね。サナさんもね、ももさんからね。はい。以前はそうじゃなかったし、以前は腕を、先に組んできたり、後ろからこう抱っことかしたら受け止めてくれたけど、今はこう、例えば足枕をしようと思ってこう横になろうとしたらやめて、やだとか言われるんだそうですね。はい。そういうフレーズでした。本日のレッスンが良かったなと思う皆様、ぜひいいね押してください。そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。次回もお楽しみに。あんにゃーん。